ポーネグリフ。これは興味があるか、ニコ・ロビン。天狗さん、なぜ私の名を。わしのコレクションだ。え、かわいかろう、美少女こけし。別に。ガーン、そんな、バカな。こけしコレクションが否定されるなんて。わしがせっかく集めてきたっていうのに。大げさよ、面白い天狗さんね。そういえば、どうしてあなたのコレクションがここに？冗談を流されてしまったか。ここはわしの秘密の趣味部屋であり、何年も幽閉されておった場所だ。幽閉？ただの刀鍛冶ではなさそうね。それは趣味に過ぎない。才能はあったようだがな。祭りごとは疲れるのだ。あなた一体何者なの。わしか。わしの名は光月すき焼き、光月おでんの父である。驚いた。桃ちゃんはそれを知らぬ。知らせる気もない。だが家臣たちは、あるいは気づいておるかもな。わしこそがオロチにこの和の国を乗っ取られた張本人なのだ。生きていたなどと誰に言える。命からがらこの部屋から抜け出した時には、おでんは死に、和の国は変わり果てていた。その場で腹を切ろうとも考えたが、残された使命のため、来たるべき日まで身を隠すほかなかったのだ。こうなった今となっては、全てはお前たちに感謝しなければなるまい。その言葉、みんなきっと喜ぶと思う。そうか。Nothing left.